性的マイノリティの児童や生徒への配慮が求められる中、性別に関わらず選べるジェンダーレスな制服を来年度導入する壬生町の中学校で、今日お披露目のファッションショーが開かれました。性別に関係なく自由に着られるジェンダーレスの制服を新たにデザインしたのは壬生町の壬生中学校です。2年前に学校の校則を見直す過程で行った生徒や保護者を対象としたアンケートで、 SDGs の理念や多様性への配慮という観点などから制服の改善が必要との意見が8割に上り、地域を巻き込んだ新しい制服作りがスタート。未来の中学生に向けて、さまざまな人のたくさんの思いが詰まった新しい制服は、濃紺のブレザースタイルで、ネクタイやリボンは栃木をイメージした若草色やいちごの赤が取り入れられました。エンブレムのデザインは、未来へ羽ばたく壬生中がイメージされ、公募した40のデザインの中から選ばれたということです。壬生中では、2年前からすでに女子用のスラックスが導入されていて、今日は女子生徒による新たなパンツスタイルや夏用のポロシャツスタイルも披露されました。新しい制服は次の新1年生から着用されるということです。ずっと今まではスカートしかなかったので、スラックスがあってすごい新鮮で、選べるのもすごくいいなと思ってて、今まで自分もずっとスカートしか着たことなかったので、スラックス初めて履いたんですけど、すごい着心地が良くてびっくりしてます。男子と同じ格好なんですけど、女の子でも着れるような素晴らしい制服だなと思いました。僕は直接は着れないんですけど、その今までの思いを後輩が感じ取っていただきながら着てほしいなっていうのが一番の願いです。壬生町では町内にある残るもう一校の南犬飼中学校でも、来年度からジェンダーレスの新しい制服が導入されるということです。